はい、よろしくお願いします。どうぞ。早速質問させていただくんですけど、今回自分いろいろと議会とか見学させてもらって、多くの問題とか見えてきたっていうか見させていただいたんですけど、解決が難しい問題とかもあって、そういう時の心の葛藤とかあると思うんですけど、そういう心の持ちようというかはどうなされてるのかなっていうのを聞きたいです。まあ人それぞれ違うと思うけどね。何でもやっぱりさ、こう言えばすぐこうなんか答えが返ってくるっていうようなそういうものじゃないよね。やっぱりこう常にこう議論しながら着地点をお互いに見出すというか、そういうことのちょっと繰り返しだと思ってるね。だからやっぱりなかなかいかないにはやっぱり自分でその問題を反省しながらさ、より理解を求めるためのその議論構造っていうか、議論構成をどうしていったらいいか、そのためにやっぱり必要なまず情報の収集から始めて、そういうことをやっぱりもっと積極的にやっていこうというような、そういうふうなやっぱ思いっていうのはやっぱり自分自身に対してさ、何かもっとどうやったら成果が出るかなって、どうやったら分かってもらえるかなっていうことが常に考えながらやっぱり自分を持ってきてるから、あんまりこうなんていうかな、こう抱え込んでしまうとストレスになっちゃうんだけど、そうじゃなくて、そういうことをするのがやっぱり自分の仕事だっていう、そういう思いで毎日取り組むってことじゃないかなっていう思ってる。これはね。次は自分が。まず1個目ですね。権利が思われる理想の議員像についてお聞かせください。理想の議員像か。これは難しいな。人によってやっぱ違うと思うけどね。僕はね、やっぱりね、国の場合は、議員内閣制でさ、で、首相とか大臣とかっていうのがやっぱり国の中からやっぱ選出される形になってるけど、地方の場合は、言ってみれば大統領制なんだよね。知事とか首相っていうのはやっぱり絶対的な権限、予算、それから人事、あるいは事業執行、そういったものを持っているという中で、議会があって、その議員という立場。だから、その首長の権限とすると、やっぱり自分に弱いんだよね。それでもやっぱりなんで議員をしてるかっていうと、これは新しい取り組みでもあるんだけども、やっぱり理事者というか執行部の方が、ではその知事とか市長だったりがやっぱりいろいろ町内で議論をして、その予算だとか、いろいろ計画だとか、あるいは条例を作りますという、そういうものをその提案を受けて、その簡単にこうチェックをするというだけだったらね、あんまりこう、もちろんそれは本当大事なんだけども、議員としてのこう役割として、なんかね、少し価値が少ないんじゃないかなと思ってるのね。だからそういう意味で自らやっぱりいろんなその知事や市長になり変わったつもりでさ、いろいろこう条例をこう作るということをするとか、あるいはその予算にしてももっとこういうふうな予算の組み方をすればより成果がある、効果があるぞっていうようなことで、知恵を出してそういうふうなその組み立てを執行にさせるとか、そういうこう自らやっぱりなんていうかな、その地域の振興っていうか住民の向上っていうかさ、こういうことにやっぱりその気概を持って取り組んでいくっていう、そういうことがやっぱり今選挙民っていうか有権者からやっぱり議員に対しても求められてるんじゃないかなと思ってるんだよね。ただそのためにはやっぱり自分としてはやっぱり政策を作っていく力とかね、こういうのをやっぱりしっかり身につけていくっていうか、モデルにしなきゃいけない。そのためにはその議会のためだけにこう登庁をしてね、議会活動をやるんじゃなくて、日頃からやっぱり県庁なり市役所なりそういったところでやっぱり思考というのをする、そういうことを積み重ねていくっていうことが一番大事だと思ってます。もちろん地域でいろんな人の声を聞いてそれを代弁するということも大事だけども、ただやっぱりそればっかりやっててもね、ある意味その地域営業っていうかそこだけで分かってしまうし、それからやっぱりその、県議なら県の人たち、市議なら市のね、全体的なやっぱ発展についてのやっぱり振興戦略というか、そういうものはね、なかなか生まれてこないと思う。そういう意味ではこう皆さんと会ってその声をやっぱり代弁するっていうのも大事だけども、今言ったその県や市の振興にどう取り組むかっていう体系的な見地からやっぱり自分としてやっぱり必要な情報を勉強する、議論をする、そういうやっぱり積み重ねをやっぱりずっとや
やっていくっていう、そういうやっぱり日常の取り組みの中でさっき言ったような一定の役割を果たしていく、そういうのがやっぱり議員としてあるべき姿じゃないかな、僕はそう思う。じゃあもう一個、はい、今若者が一番関心がある問題というのは尖閣と竹島のものだと自分は思うんですけども、日中関係、日韓関係、これからどうあるべきかっていう研究のお考えを聞かせてください。まあ、中国なんか要人の言う言葉は戦略的互恵関係っていう言い方するよね。まあ、だからお互いにそのプラスになるようなそういうそのまあ友好関係っていうか経済の交流関係っていうか、まあ、人的な、まあ、そういうそのいろんな結びつきを得たところでやっていく、お互いがやっぱりプラスになるようなそういうこういうような取り組みをやっていくので、まあ、戦略的互恵関係という言い方をしたりするんだけど、まあ韓国ってのは特別ことはないかもしれないけど同じような意味合いを持ってると思うんだけどね。だから今のやっぱり世界の在り方から見た時にはさ、まあ、いろいろやっぱりその領土の問題とか、まあそうだいろいろ個別の案件っていうのを書いてると思うんだけども、やっぱりもう対極的なやっぱあるいはその将来その、まあ、関係っていうのを考えた時にはね、あんまりこうなんていうかな、その自分のその固有の島だとかね、あれいやそうじゃなくてとかさ、そんなところだけでこう争っててもね、かえって僕はマイナスになるんじゃないかなと思ってね。もちろんその外交というのは毅然とした態度でやっぱりやっていかないといかんんだけれども、お互いのやっぱり政府がね、そこはやっぱりなんていうかな、賢いやっぱり取り組み方をしていくっていうのは大事だと思ってるんだな。まあこういう言い方をするとちょっとなんか少し腰が引けてくるような、まあ、そういう受け止め方をされるかもしれんけれども、守るべきものと主張すべきものはやっぱきちんとしていくけれども、何かこう具体の個別の案件だけでその摩擦っていうかを作り出すんじゃなくて、やっぱりそれぞれのやっぱり関係の中でさ、将来を見通したやっぱり全体的な枠組みの中でも相互発展という観点から問題を解決をしていくっていうことが大事だと思ってるんだよな。まあそういう意味で今後行政府がどういうふうな取り組みをしていくか、まあ、非常に注目をしてるんだけども、ただ地方の場合はさ、やっぱり例えばその中国との関係で言えばその福建省あたりと友好証券の作っていって、相当なやっぱり長崎県の歴史があるわけで、そういうこう地方でそれで作っていった、まあ、いろいろな歴史っていうか培っていったお互いのこう文化っていうかさ、この辺はやっぱり国の中での一定こうちぐはぐっていうのがあってもね、まあそこはやっぱり解決を願いながらもやっぱりこれまでやってきた歴史の中でさらになんていうかな、そういう取り組みを加速させるような一方でやっていく必要があるんじゃないかなと思う。今度中国に友好証券の締結の記念事業があって11月に予定されてるんだけど、まあちょっと今上海コロナが止まったりとか、まあいろいろあってるけども、ぜひ回復をするようにね祈りたいなというふうに思いますね。これから社会に出て将来の長崎や日本を支えていく若者に対して一言お願いします。そうか、今自分はどういうふうな気概を持ってるんだよそうですね、いや僕はまだ政治のこととかはまだあまり考えてなくて、そうですね、まだ具体的には考えきれないです。一番大事なのはやっぱりハングリー精神を持つことだっていうふうに思うんだよね。やっぱりなんていうかな、やっぱ飽くなき挑戦をしていく。でもちろんだからその夢や理想っていうのはやっぱ持ってる。それに向けてやっぱりなんていうかな、自分の力でやっぱりやっぱりそれに向けて努力をしていくっていう、そういうこうハングリー精神っていうかさ、そういうのがやっぱり一番大事だと思ってるんだよな。なんかこう少しこういろんなこう物質的にもあるいは社会環境的にもちょっと
僕らが育った時代から見るとみんなはこう恵まれてるわけよ。恵まれて、成熟化社会っていうような言われ方するんだけども、そういう中でのやっぱりぬくぬくとしたさ、ちょっと断りけれども、そういうことでやっていくと、それは全体的に最終的に資本でしょう。やっぱり国際関係もそうだけど、やっぱ競争社会ですよ。そこの中でどうやっぱり生き延び生き残っていくか、そのためにはやっぱり分離精神を持って常にチャレンジをしていく。やればできるっていう気概を持ってから、そのために、そういう気概を持ってどうやったら成功するかっていう、やっぱりこうしたたかな、あるいはひたむきなね戦略を持ってやっぱり自分のやっぱりこう計画的な設計をしていくっていうのが結果はだから結果だよ。とにかくそうやってチャレンジをしていくっていうことが一番大事だと思う。もし仮にこうつまずいたらすることがあっても、それがまたやっぱり立ち上がれると思う。そういうことでやってる以上に頑張ってください。じゃあもう一つ、はい、今後の抱負をお願いします。今後の抱負。今後の抱負はね、今こういう立場にあるからね、やっぱり少しでもやっぱり長崎県のやっぱりその地域振興っていうか、それにつながるような、そういうことにこうやっぱりね、右の末席としてではあるけれどもさ、やっぱり自分としての役割っていうか、ね、頑張ったなっていう、やっぱりそういうやっぱり自分自身もやっぱり一定納得のいくような、そういうこう努力をやっぱり重ねていきたいなって思って、ね、頑張りますよ。新幹線が長崎駅に高平議員が議員になられる前に公務員を経験されていたという話を聞いたことをお聞きしました。で、今若者の進路先の一つとして公務員か民間という大きく2つの進路があると思うんですが、高平議員が初めに議員の前に公務員を志望されたそのきっかけとかあったら教えてください。僕はね、ちょっと大学に長くいたもんだから、実は店長26で入ったんだよね。普通卒業して、23、22ぐらいかしら。それから比べるとかなり遅いんだよ。で、東京にずっといたんだけども、これ以上やっぱり大学におられたって食費が続かんぞってやっぱり親からさ言われてね、そいつまでもやっぱ負担かけちゃいかんなってんで、それで長崎帰ってきたんですよ。で、その時ふとこう考えたらね、民間ってやっぱり26歳になったらなかなかやっぱさ、どうぞっていうようなところがやっぱりなかなかないんだよね。そうやったら公務員の試験っていうのがあるっていうことだったから、アカデミックがあって、非常にさ、そのまましのぎみたいに公務員になりたくてなったっていうわけじゃなくて、ちょっとなんていうかな、早くからやっぱり自分の進路を決めて一生懸命それに向かって努力してる若い人ってのは俺は尊敬するよ。そういう意味では本当に成り行き任せでなってしまったっていう感じでね思ってるんだけど、公務員は公務員としてのやっぱり仕事もあるし、民間でやっぱり当然やっぱり自分で頑張っていくそのやりがいがたくさんやっぱりあるだろうしね、どっちがどうなっていうのは言えないと思うんだけど、たまたまならそういうきっかけでたまたまなりましたありがとうございます。質問があるんですが、はい、地域活性化しようって長崎県で言われていると思うんですが、その地域活性化するには長い目で見たら若者が必要だと思うんですよ。そんな中、長崎では若者が県外に就職して県内若者が少なくなっていると思うんですけど、その理由はやっぱり雇用先が少ないと思うんですよね。長崎県でそんな中雇用を増やすにはどうしていったらいいのかなって。長年のテーマなのでね、若い子の技術をいかに受け止めるかっていうのはやっぱり長崎県の一番、大きな命題の一つだよね。なんでやっぱりそれがさなかなか進まなかったのかっていうことだけど、僕に言わせるとね、思い切ってやっぱね産業政策っていうのはさ、やっぱりなかなかやってこなかったっていうか、
それはその石炭が7になってね、それで、構造不況業種ということで構造転換やっぱりしっかり図っていこうと、他のやっぱり職種に転換していこうと、そういうようなことをやってきたんだけども、新しくやっぱりその県外から大きな企業をやっぱり呼んできてやるとか、あるいはその地盤ね、要するに頑張ってる、事業所、ここのやっぱりその新しい事業展開、そういったものを徹底的に支援していこうじゃないかとか、そういうのがね、こう広く作っていう、なんかみんな平等にみたいなさ、そういうのがこう一方の理屈がある中でね、大胆に進められなかったっていうのが、結局はやっぱりいつまでも同じことに繰り返しじゃなかったかなと思うんですよ。だから、そういう反省の中でね、やっぱりなかなか今の時代っていうのは企業意識というのも難しい、そう簡単な話ではない。そしてまた、いろいろ地盤の企業はね、やっぱりその将来展望を自ら切り開く中で、新しくやっぱり事業を保障していくっていうのもなかなかやっぱり至難の技ではあるんだけど、だからそういうものをね、やっぱりね、思い切って本気でね、やっぱり取り組んでいく。そのためのね、やっぱり必要な投資っていうのはね、これはやっぱりリスクを負ってもやっぱりやっていく。こういうことをやらん限りは、なかなか産業の進行、したがってその教育化の拡充っていうのは、もう僕は難しいと思ってる。で、やっぱりね、核になるものを、やっぱりいくつかやっぱり、確保していかないと、小さいものばっかりだったら、なかなかやっぱマーケット自体が狭いものだから、いろんなその多様なその職種っていうのは、そういう展開が図れないということで、そういう意味ではね、諫早とか青森とか、ああいうところでやっぱり今までやってきたんだけど、長崎とか佐世保とかいう、そういうところで、まずやっぱり新しいその製造業、大きな製造業をやっぱりしっかり作っていくというか、あるいは輸出していくというか、そこからやっぱり進めるべきじゃないかなって僕は思ってる。あと、いろいろその個人の努力の上に委ねていたような一次産業とかそういうのもやっぱりいろいろその経営形態というものをやっぱりその変えていかないと、そこのやっぱり後継者といったものを育たない。そういう意味ではね、新しいやっぱりその産業施策というのを抜本的にやっぱり見直す、そのことがやっぱり一番大事だと思っている。そのことによって何かこういろんなねイノベーターっていうのがさ、そういうことを真似として生まれてくる可能性がね出てくるので、黙っているとね、例えば新幹線に行きますよ、オストロ現象だけになってしまうんじゃないかと思ってね、まさに本当に街をやっぱり活力あるものにしていく、この取り組みを今後の10年間、新幹線が車で予定がされているその10年後、これまでにね、やっぱりね、しっかりしたレール作りを、それこそやっぱり新幹線のレールじゃなくて、街のやっぱりレール作りをしていくということが大事なことだと思う。若い人がやっぱりどんどん出ていくとね、それはその地域経済を支えるやっぱり潜在力がなくなる。それはその街のにぎわいがなくなる。新しいやっぱりその知恵が生まれてこない。いろんな意味でね、もうマイナスのこうスパイラルかもしれない。今も見えてるんだ。ここはやっぱり人口のやっぱり減少社会っていう中で一番やっぱり大事なことだと思ってる。みんなで頑張っていく。はい、ありがとうございます。質問させていただきます。先ほども新幹線の話が今あったと思うんですけど、新幹線が来るということで駅周辺に活気が出てくると思うのですが、その活気を街の中心部へ導いてくる方策としてどのようなものをお考えですか？なかなかやっぱり難しいよね。その回遊性を持たせる、あるいはその界隈性のある街っていうね、それをやっぱりその長崎の臨港部、あるいはその中心部、その再開発をしながら、再整備をしながら進めていくというのはね、そうたやすいものじゃないと思ってるんだよね。全部そう東京都市でそういう街づくりができるかっていうと、とてもよくない話だから、やっぱり全体のブランドデザインを、なんていうかな、みんながそう共通認識するっていうか、こういう方向でやっていこうねっていうことで共通認識を持つという、そ
そこを出発点として官民でそれでどういう役割っていうか事業者としてやれるかっていう、この辺はなかなか難しいことだというふうに思ってるんだけど、そういう意味ではね、駅周辺の、都市活性事業とかそういう中で、いくつか新しいものを立地をするということはこれは間違いないと思う。要は今の刃物町だとかその方までどういったかというか、あるいはそれから先にどう展開させるかっていうことだと思ってるので、県庁舎の今の後押しをね、どういうやっぱり吸引力なものとしてやっぱり作るか、これはやっぱり非常に大きな問題じゃないかなというふうに思ってます。あとはうまくいけばってことだけども、中国だとか韓国だとか、いろんな、あるいは国際線のクルーズだとか、そういう交流をより活発にしていくっていうことで、港の整備と国際線のやっぱりクルーズのバス、そういったものの整備も含めてね、やっぱりそういった海浜層整備というか、そういったことを進めていく中での浸水性というかね、港町長瀬っていう、そういうふうな都市のデザインっていうのを一方で作っていくということで、広がりをある程度持たせる、そういうやっぱり仕掛けが大事じゃないかなという。ありがとうございます。県議会議員という仕事をする中で、一番大切にされていることや、常に念頭に置いていることなどがあれば教えてください。それでやっぱり46人からね、思いがあると思うんだけど、僕はね、自分に納得のいく仕事をしようということで、次の選挙のことを考えたりとかね、いろんな人もいると思うんだけども、結果は後がついてくるというのでさ、やっぱりこういう立場で仕事をさせてもらうというような、そういう意味合いにおいてね、とにかくさっきも具体的なやっぱ成果を出すために新しい取り組みをすべきだという話をしたけども、そういうことをどんどんやっていって、本当に自分として自己満足になるかもしれないけども、やっぱりこれだけのことはやっぱり自分として認知中にやれたなっていう、そういうやっぱり自分に自分自身で納得できるような、そういう取り組みをしたいなと思ってる。そのためにはやっぱり他人任せじゃなくて、自らいろんなことを発案してその成果を作り出す、具体的なやっぱ目に見える形として作っていくというこのことが大事じゃないかなと頑張ります。ありがとうございます。